日程第4、行政報告を行います。町長より報告事項がありますので、これを許します。町長。それでは行政報告をさせていただきます。1ページから4ページにつきましては、私と副町長の主な行動となっておりますので、書面にてご確認をいただければというふうに思います。5ページをお願いいたします。総務係、特別局の報酬等審議会について、12月19日に特別局報酬等審議会を開催し、町長、副町長、教育長の給料の額について諮問し、答申書が提出されたところでございます。次に、職員採用試験につきましては、1月17日、18日に福祉センターにおいて、本年度第4回目の職員採用試験を行いました。次に、衆議院議員の総選挙についてでございます。こちら、多分皆さんのところには記載がないようでございますが、議会運営委員会の中で発言を求められておりますので、報告をさせていただきます。期日前投票につきましては、1月28日から衆議院議員の総選挙、2月1日から国民審査を実施したところでございます。入場券につきましては、1月27日に発送し、全世帯には2月2日までに届いておると思います。2月8日には衆議院議員の総選挙が実施され、投票率は小選挙区、比例代表区で 64.34%、国民審査で 61.08% でございました。次のページをお願いいたします。窓口税務課の課税係、住民税、所得税等の申告受付についてでございます。2月10日から3月12日まで、各地区の会場において、令和7年度分、住民税、所得税および復興特別所得税の申告の受付を実施しております。住民税の申告につきましては、14日間4会場、所得税等の申告につきましては、2日間2会場でございます。次に、納税徴収係の収入状況についてでございます。1月末現在の徴税の収入状況は、下記のとおりでございまして、合計として、収入額は6億8557万3000円、収入率は 81.38%、前年と比べまして 0.42 ポイントの減となっております。次に、窓口年金係の新生児誕生記念事業については、後期の対象児が7人で、3つのガラス工房の記念品の中から1つを選んでもらい、2月中旬に福祉センターにおいて、新生児誕生記念事業、ガラス記念品の手形取りを実施したところでございます。次に、婚姻記念事業についてでございますが、11月から12月末までの婚姻届は3組増え、記念品の総定数は12組となりました。次のページをお願いします。まちづくり戦略課企画調整係地域公共交通会議の開催については、12月15日、保健センターにおきまして、第1回地域公共交通会議を行い、令和8年度の地域公共交通の運行について協議をされ、承認されたところでございます。次に、まちづくり戦略係第5回全国カツオ祭りサミットへの参加についてでございます。12月6日、7日の2日間、鹿児島県指宿市で開催されました全国カツオ祭りサミットに、西伊豆塩ガツオ研究会の会長ほか2名が参加し、西伊豆町のカツオ節、塩ガツオを PR したところでございます。このサミットは全国のカツオ産業の発展を目指し、毎年開催されており、現在、令和9年の第7回サミットを当庁で開催するよう、関係者と協議を進めておるところでございます。次に、ガストロノミーツーリズムイベントの開催についてでございます。1月31日に、海外富裕層とつながりのあるインバウンド関係者4人をお招きし、ガストロノミーツーリズムイベントを開催いたしました。参加者はわさびの収穫や、かつお節削りなどを体験した後、コガネストに開設した特設レストランにおきまして、県外のイタリアンシェフが提供する地元食材を使ったコース料理を堪能していただきました。食事終了後には、早速、西伊豆町への送客に向けた意見交換が行われるなど、西伊豆の食の魅力と
潜在ポテンシャルを発信することができました。次のページをお願いします。産業振興課農林水産係の農業委員会についてでございます。12月18日の総会では、農地法第3条の申請5件について審議され、全件が許可されました。また、藤井恵会長の辞任が同意され、佐々木律夫委員が新会長に選任されたところでございます。1月22日の総会では、農地法第3条の申請4件について審議がされ、3件が許可、1件が不許可となりました。また、非農地証明申請1件について審査され、承認をされております。次に、森林経営管理制度に基づく事前アンケート調査についてでございます。田子荒利地区の山林所有者延べ321人、738府で487ヘクタールを対象にしたアンケート調査を1月30日までの回答期限で実施し、説明会を1月22日に田子地区で、25日に荒利地区で開催し、それぞれ8人、18人の参加がありました。次に、企業版ふるさと納税を活用した事業についてでございます。企業版ふるさと納税を財源とした海藻生産試験事業が始まりました。本事業に賛同する2社から申し出があり、各社から990万円、計1980万円の寄付が見込まれております。次に、ディスカバー農産漁村村の宝についてでございます。内閣官房と農林水産省が主催するディスカバー農産漁村村の宝にて、地域の活性化や所得向上に取り組んでいる優良事例30地区が選定され、そのうち特に優秀な事例として、伊豆漁協町内産支所と町内企業が連携して実施する海釣り号がグランプリに次ぐ優秀賞を受賞いたしました。12月19日には農林水産省において認定証書授与式が、1月19日には首相官邸において交流会が開催されました。なお、平成28年1月には西伊豆塩ヶ津研究会が優良事例に選定されております。次のページをお願いいたします。防災課の防災安全対策係地域防災訓練についてでございます。12月7日、地域防災訓練が実施され、1777人が参加をされました。また、静岡県警のヘリコプターが加茂小学校グラウンドで離着陸訓練を実施し、県警の指導のもと、職員及び自主防災会が誘導を行っております。次に、堂ヶ島の火災についてでございます。12月18日7時39分頃、下田消防本部より火災発生のメールがあり、職員を現場に派遣いたしました。7時44分に消防署が到着し、火災鎮圧状態と判断をしております。その後、消防団第4分団が現場に到着し、8時48分に消防署が鎮火と判断するまでの間、現場にて待機をしていただいております。被害状況につきましては、部分損傷が1棟、焼損面積は80平米でございます。次に、行方不明者の対応についてでございます。2月8日17時29分、下田消防署から行方不明者についての放送依頼があり、防災行政無線や LINE、メールにて町民に周知をするとともに、周辺市町にも依頼を行ったところでございます。また、18時25分に消防団第3分隊が捜索を行いました。20時10分に下田警察署より本人を保護し、家族に引き渡した旨の連絡がありました。次に、自主防災会議についてでございます。2月17日、第4回自主防災会議を開催し、地震津波避難訓練などについて協議をしております。次のページをお願いします。健康福祉課の健康係、インフルエンザワクチンおよび新型コロナワクチン接種についてでございます。12月末現在、インフルエンザワクチンの接種者は65歳以上の方が1838人、
生後6ヶ月から18歳までの方が98人でございます。また、65歳以上の新型コロナワクチンの接種者は436人でございました。次に、骨粗しょう症検診についてです。対象は40歳から70歳までの5歳間隔の女性で255人に通知をし、12月末までに39人の方が受診をされております。次に、救護所等における看護職員の活動に係る研修会についてでございます。1月25日に救護所等における看護職員の活動に係る研修会を開催し、西伊豆町、松崎町、ほか近隣市町の看護師、保健師等29人が参加をしております。次に、一般介護予防事業の実施についてでございます。10月16日から1月30日までに、地区のサロンにおきまして、紙芝居による介護保険制度の説明と、人生の終わり方について考え、備える活動の講話を14回行いました。参加者は183人で、そのうち希望者153人に就活ノートを配布したところでございます。次に、福祉係100歳訪問についてでございます。12月16日に築地地区の佐藤松江様、1月27日に中地区の山本茂子様を訪問し、長寿をお祝いさせていただきました。次に、医療保険係の国民健康保険運営協議会については、2月17日に国民健康保険運営協議会を開催し、国民健康保険税条例の改正について諮問をし、妥当との答申書が提出されたところでございます。次のページをお願いします。環境課の生活衛生係の小学生の環境学習についてでございます。11月21日、加茂小4年生4人がクリーンセンター施設の見学に訪れております。次に、環境保全係のサイズ広域行政組合についてでございます。12月11日、第2回定例会が行われ、令和6年度サイズ衛生プラント組合の会計歳入歳出決算が認定されました。また、2月10日には第1回臨時会が行われ、静岡県市町総合事務組合規約の一部を変更する規約が可決をされております。次のページをお願いします。建設課の建設係、西伊豆町景観計画案等についてでございます。西伊豆町景観計画案、西伊豆町景観まちづくり条例案、西伊豆町景観まちづくり条例施行規則案について2月1日から2月23日までパブリックコメントを実施いたしました。次のページをお願いします。起業家の水道事業、水道水における有機フッ素化合物の調査結果についてでございます。12月3日に町内すべての水源12地点において、PFOS と PFOA の調査を行い、すべての地点におきまして安全であることが確認できました。次に、温泉事業については、温泉実態調査について2月4日、静岡県加茂健康福祉センターと静岡県温泉協会により、温泉の保護と適正利用を図るため、町内各源泉の実態調査が実施され、起業家の管理する5源泉でも湧出量や温度等を計測したところでございます。次のページをお願いします。教育委員会事務局の学校教育係、就学前健康診断についてでございます。11月6日、令和8年度に小学校へ就学予定の子どもを対象に実施し、23人の方が受診をされております。次に、防災シェルターの設置についてでございます。11月20日、西名認定こども園において、防災シェルターの除幕式が開催されました。除幕式後には、防災シェルター3基の設置が完了し、津波避難先の選択肢が増えたところでございます。次に、小学生の林業体験についてでございます。11月28日、町内小学4年生を対象に、授業の一環として林業体験を実施し、
鴨小学校4人、西名小学校7人の児童が参加をされております。次に、姉妹町5年生交流についてでございます。1月22日、23日の2日間、町内の小学校5年生が富士見町を訪問し、富士見高原スキー場で姉妹町交流を行いました。当町の小学生25人、富士見町の小学生35人が参加をしております。次に、文教施設候補地検討についてでございます。文教施設整備計画の方針案検討のため、下記の業務を発注しております。1つ目として、文教施設整備計画方針比較検討用概算金額算出業務委託。次に、認定こども園にかかる盛土造成概算工事単価方針業務委託でございます。次に、社会教育係の海名の神明神社人形三馬荘の東京公演についてでございます。11月22日に東京神宮外苑にあります日本青年館に、日本青年館ホールにおいて第72回の全国民族芸能大会が開催され、本公演として海名の神明神社の人形三馬荘が披露をされました。また、1月30日には NHKE テレにおいて練習の様子などが全国放送されております。次に、文化財の展示会の開催についてでございます。11月29日、30日において、旧田子中学校の校舎2階で文化財保護審議会主催により開催をされております。これまでの展示に加え、西伊豆で発見された化石や県指定文化財である宇久須神社の釣り長老の初展示のほか、田子の方言コーナーを充実され、2日間で延べ364人の入場がありました。次に、第26回市町対抗駅伝競争大会でございます。12月7日に静岡市で開催されました第26回市町対抗駅伝競争大会に西伊豆町チームも参加をいたしました。結果は町の部12チーム中11位でございましたが、選手が少ない中、検討されたと思います。次に、青少年冬季街頭指導についてでございます。12月8日、9日の2日間、青少年問題協議会主催の冬季街頭指導として、下校指導及び通学路の点検を行いました。参加者につきましては、鴨小学校区が24人、西名小学校区が22人でございます。次に、令和8年、20歳の集いについてでございます。1月11日に中央公民館多目的ホールにおきまして、町内の中学校卒業者、または現在住者を対象に開催し、対象者76人のうち61人が出席しております。次に、東海大学の男女バレーボール部西伊豆合宿についてでございます。1月15日から16日、西伊豆中学校体育館及び松崎町海洋センターにおいて、憩いプロジェクト事業の一環として、リカバリートレーニングを含むスポーツ合宿を実施いたしました。この合宿には、東海大学から40人の方が参加をされております。次のページをお願いいたします。監査院事務局、監査等の実施についてでございますが、こちらについては記載のとおりでございます。以上、報告を終わります。行政報告が終わりました。暫時休憩します。